決めろ。白ひげ海賊団の船に向け火山弾を降らせる赤井。しかし白ひげはマグマの塊を槍で貫き一息で吹き消した。喧嘩しやがって、誕生世紀にでも灯してやがれ、マグマ小僧。派手な葬式は嫌いか、白ひげ。これだ。ああ、鬱陶しいの。調子に乗りよって、あら、逃げてみろ、身の程知らずが。これが世界を滅ぼす力だ。俺は白ひげだ。